皆様こんにちは。ボアタアルシジェンチ、僕たちはブラジル音楽を専門に、やっている、バンデラバンデラというバンドです。今年はね、リオデジャネイロのオリンピックということで、全曲ブラジル音楽でお届けしたいと思います。2曲ね、オリジナルの曲も入ってます。1曲目にお送りしたのは、私たちのオリジナルの曲で、5月の風という曲です。それでは本日の、ね、メンバーをご紹介したいと思います。まずフルート、そして今の5月の風を作曲した石井幸恵、はい、そして、今持っているのはパンデーロという楽器ですけども、パーカッション坪根剛介、そしてキーボードボーカルは鈴木敦史でお送りしたいと思います。はい、それでブラジルの音楽でね、皆様よくご存知なのがボサノバと、サンバというのが中心だと思いますけれども、その大元になったショーロというジャンルがあります。ヨーロッパから、クラシックの音楽がブラジルに伝わって、最初にできたサロンミュージックです。では、その中から、有名な曲を1曲お届けしたいと思います。うチコチコの風場、ありがとうございました。チコチコの歌。それでは、もう一曲ね、ショーロで、今度はオリジナルです。僕の作曲したショリーヨ第5番という曲をお送りしたいと思います。
ありがとうございました。それでは次はボサノバの名曲をお送りしたいと思います。アントニオ・カルロス・ジョビンね、今回の、開会式でも名前も紹介されてました。そしてジョビンの曲、ね、たくさん演奏されてましたね、ということで、今回はいろんなグループの方がブラジル音楽を演奏されるということで、何をやろうかなと思ったんですけど、多分この曲なら過分ないではないかなという曲を持ってきました、インセンサーです、そして、最後はですねサンタナもカバーした曲なんですけども、石の花、ストーンフラワーという曲で、締めたいと思います。よろしくお願いします。ジョブリンの曲2曲続けてお送りします。
バンデラバンデラの皆さんでした。昨年も素晴らしい演奏だったんですけれども、今年も爽やかな演奏でありがとうございます。ありがとうございます。はい、じゃあちょっとバンドマスターに、はいはい、これでいいのかな。お、鈴木敦さん、はい、はい、じゃあこちらでね、はい、今回はの聞きどころはどこだったんでしょうか。あ、やっぱりオリジナル曲がね、やっぱりうちら の, バンドならではの曲ですけども、そのブラジルのスタイルで作曲したというところじゃないでしょうかね。はい、はい、すごいね、世界観があるお三人なんですけれども、はい、バンドの結成はいつだったんですか。2011年だから5年前ぐらいですかね。どうやって3人は出会ってきたんでしょうか。いや、その前からね知ってたんですけど、でいろんなグループでこう一緒に活動したりとかしてる中で、あ、じゃあなんか3人でやろうかって、まあお酒でつながって、あ、お酒でつながって、ね、はい、はい、都内で日本酒とボサノバのボッサケというイベントをやってます。ボッサケ、はい、練習はどれぐらいいつもされてるんですか。練習は最初に結成した時にリハーサルはやったんですけど、あとはもう本番のノリで、あ、なんか先ほどパフォーマンスを、はい、タンバリンでいろいろやって、バンデーロっていうのね、バンデーノ、はい、あの楽器はブラジルのもので、あんまり見たことのないような楽器だったんですけど、パンデーロっていう楽器なんですけれども、はい、ブラジルポルトガル語辞書でパンデーロって弾くとタンバリンって書いてあります、うん、ただ使い方が違うので、うん、ジングルって言った鈴のところが、はい、パンデーロの場合は振っても鳴らないようになってて、で叩いた時にこうシンバルみたいな音がするようになってます、うん、でタンバリンの場合は振って鳴りますよね。そのこう合わせ方が、ね、違う、逆になってます。なんか非常にね、いつも世界観を感じさせていただいて、今年も素敵な演奏でありがとうございました、はい、まあ、じゃあ来年に向けて何か一言ありました。もう今年の終わったばかりで恐縮なんですけれども、そうですね、なんか早くまたオリンピックが終わって、ね、また少しブラジルが落ち着いたらまた行きたいなと思ってるんですけど、はい、ありがとうございました。